初調は、茶色でしたよ、虚子先生。初調は、茶色でしたよ、虚子先生。大久保白村の句です。その年の春に初めて見かける蝶を、初調と言います。高浜虚子に、初調句、何色と問う、木とこたうという有名な句があります。虚子一門の俳人である作者は、虚子先生、 私が見た発鳥は先生がご覧になったのとは違って茶色でしたよと天国の虚子に語りかけています。